今回紹介するのは、ちょっとね、小ぶりなカメラバッグ。あのな、この斜め掛け、リュックタイプじゃないやつ。片方だけ掛け。そう。自分として初めてなんだけど。うん。なんだっけな。結構一つだけカメラ持っていくことも、増えるかなと思って。今まで二つ持ってったんだけど、どっか気軽に、軽く、なんだっけ、レンズとか試したい時に行く時用に、ちっちゃいのが欲しいな。で、リュックだとほら、要するに、あんまりね、電車で行けないんだけど、IBS の言わずだったから、結構下痢しちゃうからね。でも、電車とかで何がリュック型だと大変かって言ったら、ほら、混んでるとやっぱり前にするよね、リュックを。当然、後ろの人に、他の人に配慮してさ。だからそういう時に、ちょっとやりにくいかな。で、斜め掛けとかだったら、片方掛けとかだったら、くるって回転できるかな、簡単に。で、その分容量は当然減るんだけど、そういう、気楽に行くように一個買っといてもいいかな、感じで、ちょっと買ったやつになります。で、K&F さんの商品、のやつなんだけど。で、これがタグみたいなやつね。こういう風になってる。なんか、こんな感じ。で、一応二機質のやつ。だからこの上の部分、上の部分ちょっと軽くね。入れるもの入れて。で、あと、このチャックの部分はちなみにこういう風になってる。開けやすいようになってる。これすごい便利だね。で、あと下の方は、どうですか？初めて買うかな。あとこれで、これを開けんのかな？これを開けて、あれちょっと待って。あれこっち開かないの？すげえ硬いんだけど。え、何やってんの？え？で、こうやって開けると、こういうふうに。まあ、こういうの入ってる。こんなふうに、下の方ね。が出てくる。だからなんだ？これをチャックをここにしておけってことかな？こういうふうにしておけってことかな？そしたら横から開けるときに落ちないってこと？そうそうそう。で、こう、そうだ、落ちないように、ここで、まあ、止めて、そう。だから本当はここまで開くんだけど、ここの方に、こういう風にしておけば、ほら、横から取り出せるバッグになる。カメラもね。そう。だからこういうちっちゃいバッグもいいかな。っていう感じ。まあ、これだけなんだけどね。本当に。で、一応ね、横もついてる、横。結構深めの。だ三脚なのかな、横は。まあ、当然、別に飲み物とかも入るけど。やつもちゃんとポケットも片一方だけついてる。ほら、こっちは、なんていうの、これがあるから。横開けがあるから、ないんだけど。で、あとね、このし、なんだ、ちゃわちゃわ。この下にゴムとかはないね。だから自立させるようなもんじゃない。一応立つけど。そう。だから自分で補強してもいい。なんかね、ゴム。この底面が汚れないように。ここで外せるんだ。そう、外せるな。ここもある。こことここだね。こうだ。で、外すってな。そう、斜めにならないように、バランスが良くなるように、これとこれがついてる。そうだ。一応ね。補強対象ですよ。で、かぶらなくても、これ外したりできる。で、ちょっとだけこう、気持ちだけこの部分が痛くならないようにとか、このクッションがついてる。ちっちゃいクッションが。ここも一応ついて、あとここになんか引っ掛けられる。そう、引っ掛けられるようになってね。あとここも、だからクッションと、あとなんで、メッシュになってて、熱を逃がしやすいっていうの、自分の風になって。っていうね、ちょっと、斜め肩掛けバッグをちょっと買って、簡単にいけるように。下にちょっとファミラ1台とって入れて、上にちょっとしたもの、フラッシュとかさ、そういう電池とか入れていくって感じかな。そういうの持っててもいいかな。感じで購入したカメラバッグになります。じゃあ以上です。